この試合は10分5分5分の3ラウンド、勝敗は一本勝ち TKO 判定によって決められます。眼球、後頭部、筋的など急所への攻撃は禁止されています。さあミルコ・クロコップ、イゴール・ボブチャンチン、果たして壮絶な殴り合いとなるのか。がっちりと2人が握手。さあミルコは止まるのか。そしてボブチャンチンは時代の波にあるいは飲み込まれてしまうのか。注目のヘビー級スーパーマッチ、今ゴングです。さあ高田さん、ミルコが来ました。始まりましたね。果たしてこのミルコに対して、かつてはこのプライドで光を輝き続けたボブチャンチンがどこまで ね積み売れるでか、ね、これお互いの今後の未来を占うね、決定する大事な試合ですよ。ボブチャンチンにとってはもしここでミルコを倒すようなことがあれば、一気にまたスターダムにね、そうなんですよ、持ち上がりますよ、そしてミルコの場合はこの先にさらにヒョードルというね、そうなんです、大きな目的が待っている、この後直接ヒョードルに、ヒョードル戦にね、のたどり着くためにもね、インパクトのあるね、そうですね、対象したいところ、はい、さあこれはお互いも完全に打撃ですね。打撃勝負ですね。これ危ないですからね。このロシアンフック一発ありますよ。リボールボブチャンチン、これが当たればいかにミルコでもというパンチです。そうですよ。さあ大きいですね。まだファンはボブチャンチンを忘れていません。大きな歓声です。このキックは見切ったミルコ、徐々にこのミルコの頭の中にボブチャンチンの動きがインプットされていく。左、いいのショートパンチから入っていく。しかしまた離れていきます。あ、緊迫感が、ミルコもこれは今日は打撃でいこうというそんな雰囲気ですね。ちょっとこれは大きい。あ、決まりました。一発です。完璧です。完璧なハイキックです。大丈夫かな。左ハイ、イゴールボブチャンチン失神ノックアウト。倒れ方危ないですよ。倒れ方が危なかったね、危なかった。ミルコ・クロコップの